今から15年前、蒲島知事誕生への一歩はこの言葉から始まりました。このすべての夢とネットワークとそれから運を熊本のために尽くしたいと思います。蒲島知事の最初の公約は県職員の意識改革や企業誘致強化でした。万歳！万歳！万歳！知事選史上最も多い5人による乱戦を制し1期目をスタートします。それから4年、熊本県民の総福量の最大化、そのために全身全霊を捧げる覚悟でありますのでよろしくお願い申し上げます。1期目には県議会最大会派自民党の反対を押し切って川辺川ダム建設の中止を表明しましたが、自民党は2期目への選挙も知事をバックアップ、総力戦で再選を果たします。そして聖職さんも12年の方が正しいのか、それか憲法10年が正しいのか、どちらが正しいかということもありますけれども、付け替え加藤清正が庇護を統治した12年間になぞらえて3期目に挑むのか、憲法10年という言葉を残し2期で勇退した元県知事の細川護熙さんに習い出馬しないのか、3期目へ向け知事の熟慮は続きます。2ヶ月後、県政のこの良き流れを断ち切ることは県民の皆様を裏切ることになるのではないか、その思いに至りました。県政の良き流れという言葉を用い3期目への出馬を表明。その選挙戦には草の根は強いです。どんなに踏まれてもびくともしませんし、深く深くもっと浸透してまいります。政令市の市長から県政へと挑んだ高山さんでしたが、組織力に勝る蒲島知事に敗れました。3期目がスタートした4月、熊本地震からの復興へ向けた歩みが始まり、4期目への表明もやはり県議会でした。創造的復興の続投を求める県民に、県民の期待に応えるべきではないかという思いに至りました。この思いから私はここに4期目に挑戦することを宣言いたします。そして任期満了まで4ヶ月余りとなった今日、次期知事選への不出馬を表明しました。